解けてなくなってレベルゼロからスタート。これで何回目手に入れてなくしてはきっと永遠に繰り返す。わかりやすいゴール地点、そんなものはないけど自由になりたか自分のやり方きっと見つけなくちゃ。ねじ曲がった性格で練りに練った計画でこれから君を迎えに行くから待ってて。ありえない状況だってあり余る想像力で行き詰まってしまった時には出たとこ勝負で何も持っていないはずの僕だけドキドキしている。この世界はきっと僕らのものなのさ。ねじ曲がった性格で